こちらはゴーゴー自分さん、うん、リンタトーさんの忘れがちの様子から推測するとはい、お洋服忘れたやつ多分そうだね、うん、忘れがちは子供の時期の特性ではないのですね。子供の忘れがちは長年続くかも。了解しました。リンタトーさんってできる人って気もするけど自分の可愛いところ、自分のちょっとダメなポイントを笑顔で伝える力量がある。リンタトーさんってちょうどいいんだろうな。もうね、入ってこないからでも全部それで書いてある最初だけだったら間違いって思うけど、リンタトーリンタトーになってるかもしれない大丈夫です。僕じゃないんだ、俺さ。リンタトーさんの話。リンタローさんなんだけど、あ、リンタトーさんだから。いや、あのね、私のことお茶目って言いますけどね、あなたの方がよっぽどお茶目ですからね。ゴーゴー自分さん。ゴーゴー自分さん、あなたの方がよっぽどお茶目ですよ。おかしい。おかしい。